あ、そうだ、すいません。味出しちゃった。固まった。こんばんは。こんばんは。お、今同じワンピース着てます。ありがとうございます。メリークリスマスイエスタデイ初めて聞いた、ね、おはようございます、こんばんは。今日はこのあと20時から、今日の20時から、ウィンターコレクションの名古屋で販売したアイテムたちと、あとは福岡でも販売したものの再販とか含めて、ちょっと新商品の販売とかも兼ねて、この後20時から販売が始まるので、それに先駆けてちょっと新しく仲間入りした商品とかの紹介を着ながらとか見せながらできたらなと思っております。ありがとうございます。20時から販売の新作紹介、よいしょ。こんばんは皆さん、元気ですか。はい、今回はでも結構在庫を用意しているので、たくさんの方にゲットしていただければなと思ってます。で、早速紹介、結構量があるのでパッパッパッと紹介していこうと思うんですけど、リクエストを今日のお昼ぐらいにストーリーズでアンケート取らせていただいて、一番多かったのがこのサイドリボンのワンピースだったので、今日は私このカーキを着ていました。と、あとこのボタンがついてるリブニットの口の色を合わせて今着ています。こんな感じ。こんな感じで、ここにサイドが、両サイドリボンがついてて、でここは結構余裕があるので、ここでサイズ調節、ちょっと緩いなと思ったらキュッと締めてもらってサイズ調節ができます。ここでもゆったりしても可愛いので、私はそんなに締めずに着ています。私はどっちもトップスもワンピースも S サイズを着ています。S でこんな感じですね。はい、よいしょ。丈感は S でこのぐらい、足首ちょい上くらいかなです。この横がサイドがプリーツになってて揺れるので可愛いです。でさ、裏地はついてるので全然透けないです。このプリーツ部分も最後の下の方だけ裏地がないので、そこの足がちょっと透けてるのも可愛いです。これ生地がすごく分厚いって感じではないので、春先まで着ていただけます。秋、冬、春、夏もなんかこれノースリーブとかにしても可愛いかなって思います。まだやったことないのでわからないんですけど。で、あ、すごい。カラーが、私が着てるのがカーキで、こっちはじゃん、ね、札も見せて、アイボリーになります。アイボリーもにどっちも同じぐらい名古屋では人気でした。若干アイボリーの方が出たかなってぐらいですね。でもどっちもすぐ完売して、結構ポップアップ中に再入荷とかしてたんですけど、結果全部売り切れだったので、結構ネットでも争奪戦なのかなっていうアイテムです。結構これ気になるって声も一番多かったので、ぜひチェックしてみてください。
竹缶とかあの身幅とかについてはあのストライプクラブの商品の詳細の、コーナーところであの商品詳細が見れるので詳しいサイズ感はぜひ見てみてください。でここの後ろ部分バック部分はここがゴムになっているので苦しくもなくサイズも余裕があって着られるかなと思います。後ろはファスナーになってます。ここにホックがついててこういう感じ。一人でも私は全然着られました。はい、こんな感じです。ワンピース、はい。で今私アウター結構これ何でも合うんですけどファーコートでもすごく可愛くてファーコートも今日再販があります。これ合わせてもデートとかにすごい可愛い気がする。めっちゃ可愛い、なんか可愛いポイント、ふわふわ揺れるしなんかふわふわしてるし可愛いポイントいっぱいあります。タイトだし中そう、でこっちのリブニットもあのアイボリーの方の色があるので、まあ、こっちのワンピもホワイトにしてどっちも白白で合わせても可愛いし、テレコのデザインテレコのカラーにしても可愛いし、どっちでも合うと思います。はい、このトップスがねめちゃめちゃ万能なので、はい、これがファーコートです。ファーコートすごく軽いです。で、あ、これだ。これも名古屋新登場なんですけど、このざっくりカーディガン、これも羽織るとすっごい可愛いです。結構肩を落として着るデザインにしてるのでこう着るんじゃなくって結構ざっくり後ろにトンって落としてあげて着てください。こんな感じ、前上がりのカーディガンになってます。前閉めても可愛いし前開けても可愛い、ボタンブース、こんな感じ、すごい可愛い。はい、でこのカラー、そうカラー表記が私ちょっとここはあの決めてないから分からなかったんです、気づかなかったんですけど、こっちの色がアイボリーになってこっちがベージュってなってるんですけど、ベージュの方はグレーですね。ちょっと私も来年からはちょっとそこの決める方にもちゃんと参加しようと思うんですけど、ちょっとカラー表記がおかしいのでここでちょっと訂正で後からちゃんとやろうと思うんですけど、あの訂正をすいません。こっちがベージュっぽいカラーですね。もうこの動画通りのカラー、ベージュっぽいカラーで、こっちはグレーですね。はい、すいません。でこれが新登場、名古屋新登場です。なんだろう、あと、あ、です。で今度はこっちに着替えようと思います。このアシンメトリーのスカートもすごい名古屋で人気で、めちゃめちゃ人気で結構出ました、数が出たので、はい万能です。なかなかないデザインなんですけど、すごく履きやすくてカラーも冬っぽくて可愛いので、あと生地も若干スウェードっぽい、なんだろう、毛羽立ってるデザイン、デザインじゃない、生地感になってるので冬らしいっちゃ冬らしいなって思います。ちょっとあの着替えてきましただけ。お着替え中、着替え中です。でまこちゃん早いからね着替えは。全部欲しくなるって言ってる嬉しい。かわいい。そう、これかわいいですよね。これめっちゃ人気だったんですよ。1枚ですごいおしゃれに見える。そうそう。この色合いもね、かわいいんですよね。うん、はい、こんな感じです。これがアシンメトリーのスカートになります。かわいい。おすすめ。これも結構本当に人気でした。
かわいい。でこれは私は M サイズ入ってます。 M 着てます今。こんな感じ。スカートのここの部分、このフリルの段のところがアシメトリーになってておしゃれですかわいい。でこのウエスト部分のゴムをちょっと太めに、ゴムじゃない、ウエスト部分のここをマークを広めにしてるのでウエストもすごく細く見えるし、安定感あります。すごくいい感じ。多分こっちの色の方がシンメトリー感わかるかもしれない。こっちがベージュですね。こんな感じ、こんな感じになってます。これか状態こんな感じになってます。すごい可愛い。ここの段とこっちには上に段がついてますね。こんな感じ。はい、これもすごく軽いので履きやすいです。とってもこんな感じです。ベージュもすごい可愛いです。ベージュだとちょっと明るい印象になるかな。はい、こんな感じです。スカートアシンメトリースカート。で今回の販売アイテムは注文していただいて、あの問題がなければすぐ発送になります。通常販売です。カメラもうちょっと下にしてほしい。下どう、こうすればいい、どうだろう、難しい。全体見えてます？これ見えてます。見えるか、見えないですよね。バタンっていきそう、うん、はい、こんな感じになります。これがアシンメトリー切り替えスカートになります。はい、 S サイズと F サイズ、フリーサイズですね。そう、 F はフリーサイズになります。S サイズのものは S と M があるものが多くて、 F はワンサイズになります。フリーですね。あ、中川さんが見てる、ハートが来たウェブ販売、あ、裾の方見えた、ありがとう、よかったです、すいません。はい、でレザーバッグも今回持ってきましたこれね、この今回この名古屋で新発売したレザーバッグ、前に秋物で、コーデュロイの方のウエストバッグ出したんですけど、それを冬は新素材のフェイクレザーで作りました。すっごいこれ可愛くて、これもすごく人気でした。ちょっとこれの中素材とかどんなんですかっていう質問があったので、そちらにもお答えしますと、よいしょ、つけてみるとこんな感じです。すごい可愛い。男の子がメインに、名古屋は買ってくださる方が多かったんですけど、女の子、私も全然持ちますし、すごくちょっとこういうレディーなデザインのお洋服とかもカジュアルに、でもレザーだから雰囲気を壊さずに、すごくいいバランスでマッチングしてくれるのでおすすめです。すごく可愛い、結構入ります。そうで、内ポケットはこのチャック付きのファスナー付きのポケットが後ろに、後ろじゃない、中についてます。今日ダメだ、喋られない、はい、ポケットが付いてます。でこの中じゃなくて後ろに、後ろの体側にもこっちにポケットが付いてます。これは別になります。別ポケット、この中とはこんな感じになります。3ポケットですね、になってます。結構機能性も抜群だし長く使えるのでおすすめです。すごい可愛い。でこのチャームは取り外しが前回同様コジロイと同じように取り外しができるので、まあ、気分でつけてもつけなくても使ってもらえます。こんな感じ。はい、ペットボトル入りますよ。あ、すあったか、ペットボトル入ります。ちっちゃいのは余裕で入るんですけど、大きいの
分。これ2本分ってことですよね。入ります、入ると思いますはい、こんな感じです。で他にバッグ、あこっち色はねこの2色あります。ベージュとブラウンがあります。どっちもすごい高級感があって可愛いです。はい、おすすめ。そして私が今日持ってたバッグで、これツイルトート、これ新しい春ヒロインのトートを作りました。これすごい可愛い、これも結構人気でした。でこれもう1色あるんですけど、もう1色の方は今日持ってくれなくって、こっちのカラーしかなくて申し訳ないんですけど、2色あります。こっちとあのダークグレーみたいな色があって、こっちを今日持ってきました。すごい可愛いです。これ春ヒロインって、これねあれです、ヒーローズオールウェイズショーアップレイトライト、やば日本人すぎる。なんかあのヒーローはいつも遅れてやってくるでしょ、ははそうでしょみたいな英語にしたくて、あのストライプの英語担当 の、 あの外国の方がいらっしゃって、その人にあの訳してもらいましたそんな感じ、かわいい。でサイズ感は私が持ってるアップルの MacBook Air とかは余裕で入りました。パソコンも入ります、ペットボトルも入る、お弁当箱も入るし、うちわも入るし、うん、問題なくさまざまなものが入るサイズです。はい、こんな感じです。はい、こんな感じ、かわいい。引きで見るとこのぐらいの大きさです。まあ普通に至って何の変哲もないサイズですね。サイズは使いやすいようにスタンダードなサイズを選びましたので、かなり使いやすいと思います。そして今回小物で帽子も新しく出しまして、キャップなんですけど、前回コーデュロイじゃないや、前回はあの普通のあれなんて言うんだろうな、普通の素材、一般的なキャップの素材で作ったんですけど、今回はコーデュロイで作りました。よいしょ、じゃーん、こっちのカラーベージュとブラウンがあります。かわいい。でこれどこに春ヒロインいるんだろうって思ったら、わかるかな、ここにねさりげなく刺繍で春ヒロインって同色で入れてるんですよ。すごくわかりづらいんですけど、でもすごいさりげなくてかわいいんです。こうやって春ヒロインってここに入ってます。すごいかわいいです。帽子もちょっとかぶってみますね。どっちがいいかな、アイボリーにしようかな。はい、こんな感じ、待って、はい、こんな感じです。結構しっかりつばが広めなので、なんだろう、あんまりなんだろうな、キャップってつばが浅かったりとか、あとはここの帽子のねところがこうやって浅かったりするとちょっとストリート系に寄りすぎちゃうんですけど、しっかり深く形がしっかりしてるので、こういう女の子らしい女性らしいファッションにも合うように形こだわりました。キャップすごい可愛いです。これ可愛いですよね。かな、こっちこっちに春ヒロインってあります。めっちゃさりげないここにいます。はい、ブランはこっち、こんな感じ、ちょっと大きいか、ちょっと大きいけど今、はい、ブランです。こんな感じ。じゃあちょっと着替えてきます。みんなはあの楽しみにしてたレースのワンピースのブルー、私が着てるね着画がなかったので、ちょっと今回絶対着ようと思ってブルーのワンピー着てきます。これ着たの大変だ、ちょっとお時間かかるかもしれませんね。これ開けてくればよかった、あっ、あっ、とか言って腕だけずっと、いやー大変。 Hey、 海外の方も見てますね。ハロー、ボーサーメンズも着れますか？もちろん着れますよね。ん？みんな着れますよね、メンズもレディースも帽子。あ、全然大丈夫です。全然大丈夫です。ハロー、すごい海外の方がどんどん増えてる。お着替え中です。そのレースのワンピースね、
青がすごいとても綺麗な青で、そうブルー人気でした名古屋でも。結婚式とかでも着れる感じの、ね、とても。あとなんか成人式の二次会で着るワンピース探しててこれにしますって言ってくれる人が多くて、うんうん、名古屋でもお揃いで着ますって買ってくれた子が多かったです。いいですね。ちなみにトートバッグなんかポケットありますかっていうご質問ですけど、ありますね。ちょっとあれなんていうのかな、サイドポケットみたいのがついてます。ちっちゃめのがついてます。うん、お着替え中のまこちゃんです。ブルー私も初めて見るかも。そうですよね、絶対可愛いと思います。これね結構レースにこだわったから上がってくるのがすごい時間がかかって、うん、あら写真が撮れなかったんですよ。おしゃれ。サックスブルーって今すごいトレンドで可愛いんですよ。可愛い。いやデートに行きたいな。確かにいいかも。春もね、春もとても綺麗ですし、しかもとてもスタイルがよく見えますね。そうなんですよ。これは楽しみですね。解説してくれる。解説中。はい、早く出てきてピエン。ピエン早く出てきてピエン。はい、こんな感じです。今ちょっと私髪の毛がすごい、ね、はい、これが、フロントボタンレースワンピースのサックスっていうカラーブルーになります。これ初めて皆さんの前で着ました。ちょっと今靴がミスマッチなんですけどすいません。こんな感じです。こんな感じ。結構ウエストの高い位置アンダーバストがあって、ほんとすぐ下にここのラインウエストマークを作ったのですごくスタイルがよく見えます。あとなんかこの無駄な余白をなくしたくて、やっぱドレスとかってこういうなんだろうな、ちょっとかしこまったところとか、それこそ成人式の二次会とか結婚式とかそういうところに行く機会も、このワンピースを着ていく機会もあるんじゃないかなって思ったので、なんかダランとして見えないように結構詰めるところは詰めて、しっかり形が綺麗に見えるように作りました。レースもすごいこだわって、すごく可愛いお上品なレースですね。お花のレースです、はい、でこれ今あの中何も着てないんですよ。何も着てないんですけど、しっかりこのワンピースに全面に裏地がついてるので、全然中のもの気にせずに、透けるとかも気にせずに着ていただけます。そこもすごく安心だし楽ちんだし、かなり万能なワンピかなって思います。あ、ウェンディーみたい。確かに色がね青だから。はい、になります。で私が着てるサイズは S サイズになっています。でこっちがピンクベージュ、ピンクベージュの方はこんな感じのカラーになります。こっちもすごい可愛いです。女の子らしいんだけどピンクベージュなので全然パキッともしなくて、くすんでるカラーですごく柔らかい印象になります。はい、可愛いです。めっちゃピンクベージュこんな感じです。でこっちがブルー。印象結構全然違いますよね。なんか今こうやって髪下ろしてるけど、髪アップにしてもすごく首周りもスッキリして可愛いですし、下ろしてハーフアップにしたりでも可愛いし、アクセントもこっちの色はシルバーでもゴールドでも可愛いかなって思います。ピンクベージュの方はゴールドのアクセが絶対、ゴールドかパールが絶対合うと思います。はい、爽やかですよね。ボタンの方はこのくるまれてるこういうボタンになりますが、全部上から下までずーっとついています、はい、S で足首上ぐらいサイズ丈感で、丈感あの商品詳細のサイトの方で見られるので見てみてください。結構なんか袖とかもこだわって、あのキャンディースリーブっていう、ここがキュッとしてここがヒラヒラしてるスリーブあるじゃないですか。最初あれだったんですけど、やっぱ結構あの子供っぽく見えちゃうかなと思って、ここストレートにちょっとタイトめに袖もまっすぐ作って、スンとして見えるように女性らしく
あとはなんかお料理とかね食べるときも袖がバッて邪魔にならないとかちょっといろいろ考えてみました。おすすめです。結構なんだろう、ご挨拶とかそういうのにもいいなって思うし、会食とかにも着ていけると思うし、いろいろいろんな場所で着ていただきたいです。普段全然着れます、私着ます。全然着ます。この上にショート丈のニットとか合わせても可愛いし、上からかぼって着てもすごく可愛いです。で、このランタンちゃん、このランタンスリーブコートもやっとやっと販売します。このね、サックスにホワイトを合わせるのがめっちゃ可愛くておすすめな着方なんですよ。よいしょ、すっごい可愛い。今リボン後ろでも結んでるんですけど、後ろで結んでも全然可愛いです。よいしょ、取って前ちょっと締めますね。ランタンスリーブコート待ってました、ありがとうございます。二次会で来ても全然変じゃないです。なんならもうマッチングしてると思います、すごく。よいしょ、でこのランタンスリーブのボタンがすごい可愛いので見てほしいです。こんな感じのね、ボタンになっててすごい可愛い。なんかミルクティー混ぜ始めみたいなボタンで、ここをキュッと絞ってあげるとスタイルがよく見えます。よいしょ、私はコートも S サイズを着ています。あ、リボン超絶下手っぴ、こっちが短い。リボン下手っぴですいません、こんなはずじゃない。ちょっと今すいません、リボンが下手だけど、こんな感じです。でも袖がすごいポタッとしててすごく可愛いです。こんな感じ、こんな感じです。すごく可愛いです。このコート形可愛いですよね、すごく。リボン下手なの可愛い、ごめんなさい、リボンすごい下手っぴ。はい、こんな感じになっています。これがランタンスリーブコート。ランタンスリーブコートはもう一色ブラウンがあるんですけど、あのベージュかの方があるんですけど、今日はちょっと持ってこられなかったので、あと白のね、私が着ている、あの人が着ているのをちょっとまたお見せできてなかったので、はい、今日はこっちの色を持ってきました。オフホワイトです。こんな感じ、ランタンスリーブです。よいしょ、で素材なんですけど、すっごく手触りのいい感じなので、あのなんだろう、チクチクもしないし、ケバケバもしないし、毛玉がつく感じでも全くないです。どっちかというとスムースというかな素材になっています。すごい可愛いです、おすすめです。長さは S サイズでこのぐらいです。若干ワンピースの裾が見えるかなぐらいですね。多分 M だとちょうど同じぐらいのあの丈感になると思います、ワンピースと。はい、こんな感じです。結構冬ね、もうクリスマスは終わっちゃったけど、例えば初詣とか、それまだまだねイベントごと残ってるので、まあ、2月もまだ寒いし、バレンタインとかにもすごくぴったりなコートかなって思うので、ぜひこの機会に、再販が多分おそらく今のところはありがとうございますないので、あのぜひこの機会にチェックしてみてください。はい、マフラーも全然合います。首元結構あの襟がないものなので、ぜひ可愛くマフラー巻いてあげてください。はい、あとなんだっけな、はい、こんな感じです。ブルーのワンピースです。で次はベロアワンピース、今回もベロアが復活して販売されるので、ベロアをちょっと着ていきたいと思います。急ぎます。
これお時間かかるタイプですからね。質問を、質問ください。はい、マフラーも作ってほしい。来年作りたいね。そうですね。あ、やばい、うち、あ、出ちゃった。マフラーどんなのがいいんですかね。マフラーどういう感じがいいんですかね。こうなんかかぶかぶれない、こうね、口元に。かわいいけど、でも周りとはちょっと違うようなのがいいですよね。そうだね、アクネみたいな。アクネかわいい。私もアクネずっと愛用してるから。しかも痒くならないですもんね。全く痒くならないですね。まあ、デザインは春ヒロインらしく、素材は妥協せずに作りたいですね。うん、一瞬私の顔映っちゃった。チラ見、チラ見しました。え、このニットにも合うくないですか。かわいい、とても可愛い。あ、なんか売られてる子みたいな。小島まこいくらみたいな。すいません、お待たせしました。はい、メロワンワンピースを着ました。で、いつもあのシアラメのプルオーバーを着てると思うんですけど、今回はこのニットを販売するということで、ニットにも合わせてみました。すごい可愛い、ニットにもめっちゃ合います。てか色味がね、意外とブラックだと何のインナーでも合うのでおすすめです。こんな感じです。ベロワも S サイズを着用しています。でも私は普段は M を着ます。ベロワに関しては若干この腕周りのアームの部分が細めなので、M を着ています。ちょっと今日は手に取ったのが S だったので持ってきました。 S も S も着れるんですけど、余裕があるのは M なので、私は M を着ようかなって思います。で、結構このピチッとしたニットで腕部分気になる二の腕やだなっていう人結構いると思うんですけど、余裕のあるブラウスとかレースのブラウスとかに合わせても可愛いし、あとはここのね、ボディの部分があんまりモコモコしたニットだと結構着膨れしちゃうと思うんですけど、ここがピタッとしてて袖がふんわりしてる分には全然バッチリ合うと思うので、どんなトップスにも合わせていただけるかなって思います。はい。ワンピースイエベの人は水色いベージュ。そうですね、確かに顔のパーソナルカラーとかで合わせるのであれば、イエベさんはピンクベージュで、ブルベさんはブルーがすごく合うかなとは思います。でも私自身こんなこと言っといてあれなんですけど、自分がどっちかもわからないし、あんまり気にしたことがないので、着たいものを着てほしいなっていう気持ちはあります。うん、でもやっぱ顔の色とかに合わせるとよりなんかやっぱマッチングして見えてたりもして、それによってね、自信とかにもなると思うから、まあ、お任せします。コート迷いますね。色が可愛い、どっちも可愛いので。あ、先行予約届いてたくさん着てます、ありがとうございます。今ね、もうちょうどめちゃめちゃ着れますよね。YouTuber さんのももちちゃんがこれいっぱい着てるよって、あとミルキーさん、渡辺美幸さんもベロワンピース展示会で頼んでくださったりとか、結構私の周りの子たちもベロワンピは絶賛で嬉しい限りです。はい、ベロワンピはゴムになってないので、しっかり体に密着してくれるので細く見えます。すごくスタイルがよく見えるのもありがたポイントです。で、チェックのコートね、チェックのコートをね、私これ着てきたんだけど、この紐を多分忘れたみたいで、どっかに行っちゃったみたいで、多分家に転がってると思うんですけど、紐がなくて申し訳ない。これがダブルブレストチェックコートになります。本当はここの部分に紐がね、通すところがあって、紐を通して前こうやってね折って、ここでバスローブみたいに結んできても可愛いし、あと紐を後ろでリボンして前開けてきてもすごく可愛いです。ダブルブレストも販売します。ネイビーとブラウンがあります。で、ダブルブレストはこれは M 着てます。 M で私の足首、靴下の上の部分よりちょっと上くらいのサイズ感ですね。
S だともうちょっと丈が上がると思います。はーい、クラブラウンです。ベルワは、はい、後ろがチャックになってます。一人で着られます。はい、みゆきちゃん他に何買ってましたか。ミルキーさん何買ってましたかってめっちゃ聞かれます。やっぱね、ミルキーさん応援してる女の子がすごく多くて、ミルキーさんでもあれ着てくれてましたね、ボア。ボア着てくれました。めっちゃ可愛かった。でもボアはもう販売がないんですよ、すみません。ボアすごく人気だったので、ちょっとまた改良してさらに可愛くして、また来年出せるように頑張ろうっていう話をしてます。はいはい、今回はこんな感じ。あ、もう一つありました、すみません。スカートもう一個ちょっとまだ紹介してないやつ履いてきます。着替え中です。コート迷って決められないです。まあどっちもいい良さがどっちにもあるから迷っちゃうよね。そうですね、ランタンスリーブも可愛いし、全然違う系統だから一個ずつ持っててもすごく万能だとは思います。あら、もう一つのスカート新登場じゃない。あ、そうなんですよ、これもね、ヒヒヒヒまでちょっと作ってて、はい、じゃーん、こんな感じ。これがウエストベルトの方の新スカートになります。はい、よいしょ。結構大人っぽい印象で、ここにウエストにベルトがついてて、でここ前フロントボタンになっているスカートで、ボルドーとあとこっちのブラックがあります。私は S サイズを今着ています。こんな感じで、 A ライン、若干の A ラインになってて、ほぼストレートなんですけど、ちょっと裾が広がってるので、すごく背が高く見えるかなって個人的に思ってます。すごい可愛い、大人っぽいですね。ハイウエストです。かなりハイウエスト。はい。こんな感じ。ポケットはないです。丈感はこのぐらいです。あ、お姉ちゃん。それ買うだって。買ってください。いつもももは、争奪戦に負けるから今度こそボルドーも黒のトップスでも可愛いし、白でも可愛いし、ブラウンとかでもすごく可愛いし、結構どの色もやっぱ冬のカラーってどんな色にも合うものが多いので万能だと思います。黒はやっぱもう有無言わずにね、使いやすいですよね、すごく。黒に行きおすすめです。このスカートもスタイルよく見えます。はい、こんな感じになります。リボンジャンスカのカーキ欲しくてニット今着てるオレンジで合います、めっちゃ合います。最初一番冒頭で私が着てた組み合わせなんですけど、あのアーカイブでも見られるので、ぜひもう一度確認してみてください。全然めっちゃ合います。なんならその組み合わせが私は好きです。はい、アーカイブもちろんです、残します。もうそろそろ終わりなんですけど、もちろん残すのでぜひ見てください。で8時20時から販売が開始されますので、ぜひ皆さんこの機会に。ウィンターコレクションの販売はおそらく今回が最後となるので、で、もちろん再販とかできるものとかはこれからもアナウンス次第でね、あるとは思うんですけど、ちょっと今のところまだ予定が全然立ってないので、はい、この機会にぜひゲットしてもらえたらなと思いますぜひぜひ。でアクセサリーは今回は販売はないんですけど、パール、コットンパールのピアス、イヤリング、
二連になってるやつ、長いやつ、あれだけはあのピアスは結構デザイン的に春夏秋冬使えるものなので、すごく人気で反響が大きかったので、それはじゃあ春にも出そうとなって、今春に向けて再販をしようと思ってるので、もうちょっとお待ちください。はい、で男の子のね商品今回紹介できなかったんですけど、いつか男の子をねここに誰かちょっと雇ってっていうか、あのモデルさんなりスタッフさんなりを呼べたら、あ本当ですか。じゃあちょっとね島田さんいるんですけど、島田さんのお兄ちゃんに来ていただいてね紹介できるようにちょっと体制整えたいと思います。すいません、うん、いつもできなくて。はい、じゃあそんな感じで今回は8時からね販売、この後8時から販売する新作商品についてのインスタライブをやらせていただきました。またね今度はもう春夏に向けて動いてもいるので、そちらも楽しみにしつつ冬のおしゃれをまだまだ楽しんでもらえたらなと思うので、ぜひこの後8時から商品チェックして待ってもらえたらなと思います。では皆さん見ていただいてありがとうございました。またライブします。良いお年をだ、良いお年を、良いお年をありがとうございました。アーカイブ残します。ありがとうございます。